皆さん、こんにちは、こんばんは、武田総理です。今日も一緒に美しい漢字を書いていきましょう。今日のテーマは、破るですね。この文字を美しく書くポイントは、今からペン字で手元で解説するんですが、その前にね、こういうふうにアートで表現しやすい文字を書くのはちょっとワクワクしますね。今からね、どうやって表現しようかなっていつも考えるのが楽しみなんですね。ぜひね、最後のアートまでご覧いただけると嬉しいです。その前にチャンネル登録がまだお済みでない方はチャンネル登録をしていただけるととっても嬉しいです。さあ、今日もね、双葉書道会のマス目押しを使って原曲ペン字で解説していきましょう。さあ、まずこちらご覧ください。この右払いを主格と言います。主役の線のことを指すんですね。書道の世界、美文字ってどう考えるかというと、この主格をいかに長く美しく見せつけるかと考えるんですね。なのにこの右払いを長く見せたいはずなのに、他の横線が長くなったり余白が広くなると短く見えてしまいます。この右払いを長く見せつけるためには、他の横線を短くしたり余白を狭くする必要があるんですね。さあ、それを踏まえた上でダメなパターンをご覧ください。まず一つ目ですね。こちらご覧ください。右払いを長く見せつけたいはずなのに横線が長くなってしまうと、なんかね、可愛く見えてしまいますよね。正しくはこんな感じ。やはり横線などは短いし、辺と作りの間は狭いですよね。そうすると右払いはすごくスマートに見えるということですね。主格とはね、直接あんまり関係ないんですが、このように下半身が大きくなってしまうと子供っぽい印象を与えてしまうんですね。これ見ていただくと分かるんですが、結構ここ広いの分かります？この主木で記したところ、ここ広くしておいて下半身は小さくするとすごいスマートな印象になるんですね。これは破るという字だけに限る話ではないんですね。さあ、細かく解説していきます。上半身を広くするためには、このピンク色の部分を広くしなければいけないと考えるんですよ。要するに、ここを短くしすぎてしまうと、この股みたいなの上から描くでしょ。こうするとね、下半身って妙に大きく見えてしまうんですよね。さあ、実際にね、細かく書いていくんですが、左払いって2つあるから、左方向に一番長く見せたいのはこの横線なんですよ。で、左払いって2本も3本もあるから、あんまりね、石の場合はね、長くしたくない。左払いが多いときは、他の左払い、全体的に、ね、短くしておいた方がいいし、左払いってあんまり長くしてもいいことないんですよ。考えてみると、主格って右払いじゃないですか。だったら左払い短くしておいた方がいいんですよね。で、この左払いって結構石辺に近づいてる感じ。で、石よりも川の方が背高いんだけどさ、ここからですね、これを長くしていただいて、下の方でこうやって股をつけるんですよね。そうすると右方向に美しく長く見えるという考え方です。さあ、続いて筆ペンで解説していきます。この右払いって難しくないですか？筆ペンを垂直に立てていただいて、最初ね、小さく入れるんですよ。で、徐々に太くなってまた細くなるんですが、最初細くして徐々にこうやって太くしていきます。で、ここで太くなった上で右に流すんだけど、よくね、やってしまいがちなのが、ここまでが太くなりきれずに急にここで太くしてしまうタイプの方って結構多いんですよ。確かにここが一番太いんだけど、徐々に太くしていった結果一番ここが太いのであって、ここでね、特別に太くしているわけじゃないんですよね。さあね、斜めの角度から見ていきましょう。すごい手が汚れてるのが気になる。もうね、もう書道してるとね、ほんと手が汚れまくって、もうほんと嫌になるもう手ね、いつも洗ってるんだけど、もう洗えば洗うほどね、もう手は荒れていくんですよ。だからね、ケアするのがすごい大変。こうやって見てみると分かるんだけど、筆ペンってすごい突き刺さってますよね。ちょっと拡大してみますか。私ね、筆ペン好きなんですよね。このなんか硬い感じ、すごいたまらなく好き。細くてこうやって突き刺さってる感じ、分かります？ちょっと焦点合ってないですね。焦点を合わせましょう。結構ね、この近場の撮影って難しいんですよ。最近ちょっとね、こだわってきた筆ペンの撮影。分かりました。今この斜めから見ると結構分かりやすいこと最近気づいたんですよね。で、説明しながら書くとちょっとね、話がね、噛むいやね、書きながらね、説明するって難しいんですよね。余談ですが、さあ、続いて大筆で解説していきます。やはりね、大筆が一番楽しいぜひね、皆さんにはね、大筆も、家にね、小さい時に使ってたお習字道具があれば引っ張り出してね、書いてほしいんですよ。だって家の中でこれだけね、密防いでくださいって言われてる時代で、家の中でこんな楽しいことってありますかっていう話なんですよ。あんまないと思うんですね。よいしょ。で、右払いなんですが、最初細くして、やはり徐々に太くするんですね。
でここでね指の力をちょっと抜いてあげて紙の上に筆を置いてあげるのがねコツなんですよ。でなんでかというとここで指の力が入ってしまうとこうやって美しく払うことできないんですね。ちょっとね試しにやっちゃうと指に力が入った状態だと根元に力が入っちゃってこういう風にバサってなってしまうものなんですよね。だからこそ指の力を抜いてと紙の上にちょっと筆を置いてあげる感覚にすると、まあ、ここって、ね、開きにくくなるんですよね。さあ続いて行書で書いていきますね。行書をねこういう風に曲線的に線がなるっていうのと曲がり角がここに丸くなるっていうね法則があります。なんでここがふわーってなってあげると楷書から行書っぽくなってくれます。で、ね、右払いなんだけど行書はちょっとね丸みをね作ってほしいんですよ。なんか払い先まで払わないイメージ、この部分が省略されているような印象なんですよ。こうやって途中でやめる、途中でやめるイメージ。2文字はここまでです。ここからはお遊びタイムです。さあね、やはり攻撃的に書きたいですね。で皆さん攻撃的に書くにはこの左払いの先っちょとかこの入筆をね鋭くしてあげればいいんですよ。たまにこういう書って見るでしょ、かっこいいよね。角っぽくしてできるだけね丸みをねなくせば力強いイメージになります。さあ今日はねまさに紙を破ってこの破った感を出したい。さあどうなるんでしょうね。もうこれアートですからね。お結構面白い、意外と紙なのに筆感が出てますね。ちょっとね今思いついたんだけど紙をね2枚重ねてちょっとね書きます。まずはちょっとかっこよくするためにゴールドで空調でちょっと色つけますね。さあどうかな、このねズレを表現したい。バツンとわかるかな、私が表現したかったの。あの書道って面白いのがこの状態で表層っていうかの作品化することができるんですよ。このね破った感じをね出したいよね。もうちょっとずらそうかな。こんな感じで破った感どうですか皆さん。ちょっと綺麗すぎるかな、破るには。でもいいよねはい、これでねもう作品化することができるんですよ。面白いでしょ書道で。これをね切り取ってこれ貼り合わせて、まあ、プロにねお願いするとこのまま表層することできるんで、これちょっと良くないですか。はい、今回お遊び以上となります。ありがとうございました。さあいかがだったでしょうか。破る、いやめちゃくちゃアート仕切りましたねなんかね私アートってやっぱすごい好きで、まあ、美しい文字を書くのも好きなんだけど、まあ何でもかんでも好きっていう性格ではあるんですよ、まあ、あんまり嫌いなものがないというか、うん、なんかこう破天荒な字も好きだし正統派な字も好きだし男臭い字も好きだしセクシーな字も好きなんですね。あの書道の、ね、深い、古典などをご存知の方もいらっしゃると思いますが、よくね聞かれるんですよ、どういう古典が好きですか。私ねあんまり好きも嫌いもないんですよ、まあ、全部好きっていう言い方の方が正しいですね。だってこう自分が苦手と思っているような字をいざ書いてみるとその美しさに気づけるようになったりするじゃないですか。もう趣味もそうなんですよね。私ね大体人生のね教訓にしているのが苦手なことをやるっていうのがねあの人生の楽しみ方のコツだと思ってるんですよ、まあ、今やね、1ヶ月に 2,3 山は必ず登る登山も最初は本当嫌いだったんですよ。もうむしろ、なんで山に登るのって思ってるぐらい意味不明な趣味だったんですが、今ねやってみるとねもうハマりにはまって、いつかね雪山冬山ガチの冬山に挑戦したいなと思ってるぐらいなんですよね。まあ、ぜひね皆さん書道って子どもの時の習い事って思ってらっしゃる方もたくさんいると思うんですが、その常識を破ってぜひね、お近くの教室に行っていただけると嬉しいかな。もしよければ双葉書道会の先生方は特に素晴らしい先生がいらっしゃいますので、概要欄にある双葉書道会の先生方のホームページをじっくりご覧いただき、まあね、教室を探してみてください。もしその教室が近くにない場合、通信というものもありますし、私直接教えるオンラインもございますのでご利用ください。改めましてこのチャンネルでは2000文字の常用漢字を電磁筆ペン大筆楷書行書アート全てのシーンで使える動画作りをしています。ぜひねチャンネル登録とグッドボタンを押していただけると嬉しいです。ここまで長い動画をご覧いただき本当にありがとうございます。これからも何卒よろしくお願いいたします。バイバイ。